中津川は、大分県中津市で山国川と分かれ巣を灘に注ぐ、一級水系山国川水系の葉川である。大分県と福岡県の県境に架か,かる山国橋下流で山国川から分派し、巣を灘に注ぐ。川口域には、中津干潟と呼ばれる日本でも、有数の干潟が広がっており、浜佐寺や塩区部等の塩なす植物群落が分布し、 カブトガニや白泉塩マネキ等が生息するとともに、当期には、マガモやヨシガモ等のカモ類の越冬地となっている。1600年に、細川忠興が、中津城に入宝すると、金谷堤を築造して、当時の山国川の本流であった大谷川を締め切って、中津城の外堀として利用し、当時派川であった中津川を本流とした。その後、 1655年及び1669年の2度の洪水によって新たな葉川が生じ、本流との間に中須ができた。江戸時代、山国川の川口域は高瀬川と呼ばれており、このうち中須の中津城川の川は表川や中津川と、京白川の川は浦川や小犬丸川等と呼ばれた。江戸時代には新しく生じた川の水量は少なく、 現在の中津川が依然として本流であったが、1889年の洪水で流量が逆転し、現在のように山国川が本流となった。中津という地名が確認できるのは江戸時代以降であり、それ以前の資料では、中津川、中津川という川名しか見られないことから、中津という地名の由来を中津川に求める説がある。ありがとうございます。